せんのかい。しぶきが来るかも。お前本人がびっくりしてどうすんだよ。トラが逃げた。トラ逃げたし。だってしぶきが飛んでるもんそのまま。あ、鼻ちょうちんが出そう。大丈夫ですか。じゃあもう。あ。で、ようけ入ったね。